俺の両親は共働きで忙しく、美容師をしている花ばあちゃんが俺を育ててくれた。自宅の1階を店にしていたばあちゃんは一人で店を切り盛りしていた。お客さんと楽しそうに話をしながらハサミを動かすばあちゃんの手は、それだけが別の生き物みたいに素早く的確に動いている。あっという間に床に髪の毛がたまり、出来上がってケープを取ると、お客さんはみんな生まれ変わったように綺麗になっていた。その様子はまるで魔法にかけられてお姫様になるシンデレラのようだ。ばあちゃんは魔法使いなんだ。幼い俺はそんな風に思ってドキドキしながらばあちゃんが髪を切るのを飽きることなく見ていた。ヒカルはばあちゃんの仕事を見ているのが本当に好きなんだね。嬉しそうにばあちゃんが言う。俺は、大きくなったら俺も魔法使いになると叫んだ。ばあちゃんはうんうんと何度もうなずいて俺の頭を撫でてくれた。そんな可愛らしい子供だった俺だが、中学生になる頃には反抗期を迎える。ヤンキーの仲間入りをして喧嘩ばかりしていた。そんな俺を忙しい両親は特に諭すこともなかったが、ばあちゃんだけはいつも叱り飛ばしてくれていた。親孝行したいとは一度も思ったことのない俺だが、ばあちゃんにだけは楽をさせてやりたかった。ヤンキーを卒業した俺は美容の専門学校へ進んだ。いつかばあちゃんの店を継ぐ夢を叶えるためだ。それなのに俺が専門学校を卒業する前に、ばあちゃんは天国へ旅立ってしまった。25歳になった俺は表通りにある有名なサロンで美容師見習いとして働いている。おい、田中。洗ったタオル、全部下に落ちてたぞ。床を掃いていた俺に向かって先輩スタッフのタオさんが泥だらけのタオルを投げてきた。落ちてた？でも、言いかけた俺の言葉を遮り、ちゃんとピンで止めてたのに不思議だね。ニヤニヤ笑いながら言われる。ぐっと拳を握りしめて文句を飲み込んだ。あんたがわざと落としたんだろうが、と怒鳴る代わりに黙って床に落ちたタオルを拾う。かがんだ瞬間、誰かに思いっきり頭を蹴られた。悪い、見えなかったわ。意地の悪い笑みを浮かべて北田さんが言った。こいつのせいで俺はこのサロンで悪質ないじめに遭っている。同じ中学の1年先輩だった北田さんを俺は殴り飛ばしたことがあるのだ。俺のクラスメートで北田さんと同じ部活だったやつが毎日北田さんにカツアゲされ、パシリとして使われていた。見るに見かねて俺は北田さんに喧嘩を売ったのだ。その時のことを北田さんはしっかり覚えていて、仕返しとばかり毎日俺をいじめ続けた。他の先輩スタッフもそれに便乗している。さらに悪いことにオーナーの佐久間さんまでが俺には特別厳しかった。有名人からも指名がかかる佐久間さんは、お客が来ると必ず俺をアシスタントにつけるのだ。ヘマでもしようものなら、お客が帰った後で店中に響くような大声で叱り飛ばされた。げんこつを食らうこともしょっちゅうだ。そんな俺をざまあ見ろというように見ている先輩たちにとって、俺はストレス解消のためのはけ口だった。悔しくてたまらなかったが、ばあちゃんの店をもう一度オープンさせる夢のためにも、俺は歯を食いしばって耐えた。そんな環境でも何とか耐えることができたのは、閉店後にカットの練習をさせてもらえたからだ。店にある機材は好きに使っていい。その代わり、きれいに掃除して帰れよ。少しでも汚したままだったら二度と使わせないぞ。嬉しかった。佐久間さんは俺のことが嫌いなのだろうが、こういうところはさすがオーナーだ。先輩たちが文句を言っても、新人を育てるのは俺たちの義務だと言って黙らせてくれた。俺の練習に付き合ってくれる先輩はいなかったが、日頃ハサミを持たせてもらえない俺にとってこの時間は貴重だった。毎晩遅くまで練習し、気がつけば外が明るくなっていることが何回もあった。その日もみんなが飲み会に出かけるのを見送ってから、
俺はウィッグで練習をしていた。店にある備品はさすが一流店だけあって、どれも最高級品だ。ハサミも専門学校で使っていたものとは比べ物にならないほど滑らかに切れる。ばあちゃんの姿を思い浮かべながら、俺はウィッグ相手に真剣にハサミを動かした。シャキシャキと気持ちのいい音が響く。それは幼い頃にばあちゃんの店で聞いていた懐かしい音だった。3時間ほど練習していただろうか。誰かがドアを叩く音がして、俺は手を止めた。すみません、開けてもらえますか？女性の声がする。誰だろうと思いながら、俺はドアの鍵を外した。すみません、こんな時間に。言って頭を下げた女性は、ボサボサの髪をしていた。職業から初対面の人の髪をつい見てしまう癖がついているのだが、その人はちょっとびっくりするほどボサボサだった。しかも着ているものもボロボロだ。よれてシワだらけになったセーターには汚れがたくさんついている。下は寝巻きみたいなスウェットだった。申し訳ないんですが、私の髪をカットしてもらえませんか？いきなり言われて驚いた。いや、店はもう閉店してるんです。俺はアシスタントなので、まだお客様の髪を切ることはできませんし、すみませんが、明日の9時には店が開きますんで、その時にもう一度来てもらえますか？できれば電話で予約してからの方がいいと思います。すると女性は、お願いします、ともう一度頭を下げた。明日大切な予定があるんです。どうしても今日切っていただかないと困るんです。それに私、あなたに切ってほしいんです。俺に？突然そんなことを言われて戸惑った。女性は力強くうなずくと、そう、あなたじゃなきゃダメなんです。どんな風に切ってくれても構いません。カットモデルということで切ってもらえませんか？どうかお願いします。真剣な眼差しで言われて、俺はうなずくことしかできなかった。美容師になって初めての指名だ。嬉しくないわけがない。どんな理由があるのかわからないが、これほどまでに言ってもらえて、断ることなどできなかった。わかりました。ただし、カットモデルならお金はいただけません。でも、その代わり、どんな風になっても文句はなしですよ。冗談めかして言うと、女性は初めて笑顔を見せてくれた。30代、40代くらいだろうか。髪もボサボサだし、服はボロボロだけれど、綺麗な顔をした人だった。素顔だったけれど、強い光を宿した瞳が印象的な人だ。思い切り短くしたら似合いそうだな。鏡の中の女性を見て、そう思った。肩甲骨まで伸びた髪を思い切ってショートにするのは、さすがに抵抗があるだろうか。けれど、聞いてみると女性は喜んで、思い切ってバッサリやってください、と弾んだ声で答えてくれた。俺は小さく深呼吸して、ハサミを握った。しばらくの間、店内にはシャキシャキという軽いハサミの音だけが響いていた。最初は緊張のあまり手元しか見る余裕のなかった俺だが、後戻りできないところまで切ってしまうと、腹が据わって余裕が出てきた。鏡の中の女性と目が合う。にっこりと笑いかけると、女性も微笑み返してくれた。1時間ほどして切り終わる。自分で言うのもなんだが、女性は見違えるように垢抜けていた。素敵だわ。両頬に手を当てて、自分に見入っている女性は、少女のように可愛かった。気に入ってもらえましたか？もちろん。やっぱりあなたに切ってもらってよかった。言われて俺は、さっきから気になっていたことを聞いてみた。どうして俺に切って欲しかったんですか？女性が口を開きかけたとき、何やってんだ！怒鳴り声が聞こえて、ドアの方を見ると、北田さんが赤い顔をして立っていた。お前、まさかアシスタントの分際で客の髪を切ったのか？ろれつが少し怪しい。今日はみんなで飲みに行っていたはずだ。その帰りなのだろう。忘れ物を取りに来たんだが、まさかお前がこんなことをしてるとはな。私が無理にお願いしたんです。カットモデルとして切ってほしいと。
彼はお金を受け取っていませんから、私はお客じゃありません。大丈夫ですから、帰ってください。俺はそっと女性の耳元でつぶやいた。でも、本当に大丈夫です。今日はありがとうございました。頭を下げると、女性はしばらく立ち尽くしていたが、こくりとうなずきドアに向かった。どうか彼を叱らないでください。勝手なことをして本当にすみません。後日、改めてお詫びとお礼に伺います。女性は北田さんに頭を下げたが、北田さんは完全に無視していた。最後に俺の方をちらりと見て、女性はありがとうと言って帰っていった。その後の展開は想像していた通りだった。翌日には俺がしたことはみんなに知れ渡り、その日から一切練習をさせてもらえなくなった。それどころか、店の備品すら触るなと言われ、毎日ビラ配りに行かされた。佐久間さんがファッションショーの手伝いで店を留守にしていたことも俺には不利に働いた。ここぞとばかりに先輩たちは俺を追い出しにかかったのだ。お前みたいなヤンキー上がりはこんな上品な店には似合わねえよ。オーナーが戻る前にさっさと出ていけ。北田さんに言われて、俺は歯を食いしばってビラ配りをした。朝の9時から閉店の21時までひたすらビラを配るのだ。そんな日々が1週間続き、さすがに俺は店を辞めようかと真剣に考えた。今日は佐久間さんが戻ってくる日だ。今頃店では先輩たちが佐久間さんに俺のしでかしたことをさらに話を大きくして告げ口しているだろう。戻れば佐久間さんのげんこつだけでは済まないかもしれない。でもこれほどまでに罰を受けなければならないようなことだろうか。11月の冷たい風に吹かれながらほとんど受け取ってもらえないビラを延々と配り自問自答する。このままこの店にいても技術を磨くことはできないんじゃないだろうか。あたりが真っ暗になり、ようやく持っていたビラを全部配って俺は店に戻った。ドアを開ければ佐久間さんの怒鳴り声が俺を出迎えるのだろう。覚悟を決めてドアを開ける。あ、帰ってきた。声と同時に何かが光った。あまりの眩しさにびっくりして顔を背ける。あなたがボタンさんの髪を切った人ですね。今回の受賞はあなたのおかげだとボタンさんはおっしゃっていますが、何か一言お願いします。いきなりマイクを向けられて、俺は何がどうなっているのか全く理解できなかった。呆然と店内を見回すと、テレビカメラが回っている。ニュース番組でよく見る男性アナウンサーが俺にマイクを向けており、その隣には、なんとあの女性が立っていた。先輩たちは興奮した様子でカメラを見ている。彼には何も話していないんです。だから、まずは説明させてもらえますか？彼女が言うと、アナウンサーが俺の前を女性に譲った。ごめんなさいね。いきなりテレビなんて連れてきて。でも、どうすればあなたにお礼ができるかと考えて、手っ取り早くお店を宣伝しようかなと考えたの。ニコッと笑った女性は、今日は綺麗にお化粧をして上等なスーツを着ている。私、鴨井ボタンと言います。一応、プロの絵描きをしています。でも、ずっとスランプで描けなかった。毎日悩んだわ。もうやめよう。もう無理だって。そんな時に、あなたが毎晩遅くまで店で練習している姿をアトリエから見ていたの。その姿が私に諦めない勇気をくれていたのよ。俺が？その時、アナウンサーが口を挟んできた。ボタンさんは路上アーティストとして初めて絵画の世界で権威ある賞を受賞されたんです。その作品はあなたの存在がなければ描けなかったと授賞式で述べられています。そんなことを言われても俺にはさっぱりピンとこない。そんな俺の様子を見てボタンさんがくすりと笑った。私、絵を描き始めたら身なりも何もかもほったらかしなの。授賞式の前の日にあなたが切ってくれなかったらボサボサのままだったわ。ありがとうね。そこで右手を差し出されて俺は無意識にその手を握った。そこで盛大にフラッシュが焚かれて、こちらに笑顔をくださいなどと言われる。芸能人じゃあるまいし、そんな器用に笑顔なんて作れるかと思ったが、ボタンさんの笑顔を見ていると自然と俺も笑うことができた。それからしばらく俺はあれこれと質問されて
ようやく解放された。この時の映像は後日テレビで放映されて、ボタンさんの言った通り、店の宣伝効果は絶大だった。おまけに、ボタンさんはお礼だと言って店のシャッターに絵を描いてくれたのだ。おかげで店は閉店後もスマホで写真を撮る人たちで溢れ、予約は半年先まで埋まるほどだった。この出来事をきっかけに、先輩たちの俺に対する態度は180度変わった。嫌がらせはもちろんなくなり、やたらと飲みに誘われる。もちろん、俺は行かなかったが。お前ら、本当にくだらん人間だな。こいつが有名人になった途端にその態度か？ビラ配りからやり直すのは、お前らの方だな。ある日、呆れた様子で佐久間さんが言った。今日はどちらが俺をアシスタントにつけるかで揉めていたタオさんと北田さんが、むっとして佐久間さんを見る。店長だってこいつのことをいじめてたじゃないっすか。と、タオさんが言い返した。それを聞いて佐久間さんが、いじめ？俺が？と言って大声で笑った。しばらく笑っていたが、不意に真顔になって俺を見ると、まさかお前も俺にいじめられてると思ってたのか？と聞いてきた。俺は正直にうなずいた。やれやれというように佐久間さんが首を振る。俺はな、お花ばあさんの客だったんだよ。お前は小さかったから覚えてないだろうけどな。ばあちゃんの？びっくりして叫ぶと佐久間さんがうなずく。面接の時、お前は死んだばあちゃんの店をもう一度オープンさせるのが夢だと言ったよな。俺は嬉しかったよ。お花ばあさんからお前のことは聞いていたんだ。孫が美容師になるんだっていつも嬉しそうに話していたよ。お花さんは素晴らしい美容師だった。どんな客もお花さんの手にかかれば魔法にかけられたように綺麗になるんだ。そんな魔法使いに俺はお前を絶対に育ててみせると誓っていたんだ。初めて佐久間さんの気持ちを聞かされて、俺も先輩たちも言葉を失った。何も言わなかったのはお前を甘やかしたくなかったからだ。そしてタオさんと北田さんをじろりと睨みつけた。俺の足につかせていたのをお前らはいじめだと思っていたんだな。バカかてめえら。技術を盗むのにそばにつかせてもらうほどありがたいことがあるか。そんなことにも気づかなかったのか。情けなくなるよ。タオさんと北田さんが真っ青になってうつむいている。けれど一番情けないのは俺だ。佐久間さんの思いに何一つ気づかなかったのだから。恥ずかしすぎて顔を上げられない。すみません。小さな声で謝ると佐久間さんが俺の肩を叩いた。鴨井さんが店にしてくれたことは素直にありがたいよ。今回のことはお前の努力が生んだ奇跡だったと思う。お花さんもあの世で褒めてくれてるよ。言われて俺は胸が熱くなった。鴨井さんや佐久間さんの思いに応えられる美容師になりたい。心の底からそう思って佐久間さんに頭を下げた。それからも相変わらず佐久間さんは俺に厳しかったが、店を辞めようとは二度と思わない。ここで俺は一人前になってみせる。そう誓って毎日必死に頑張った。いつかばあちゃんのような魔法使いになるために。